ただいまより、昨日行われました11月25日後楽園ホール大会の、一夜明け会見、始めたいと思います。一夜明け会見ということで、昨日行われました、タイトルマッチの、勝者に、こちら来ていただいております。まずは、昨日プリンセスタック選手権試合で山下美夢、伊藤巻組から、応援成功いたしました坂崎優香、水木亮選手に、来ていただいております。それでは、お二人のコメントをそれぞれ、早速いただきたいと思います。ではまず坂崎優香選手から昨日の試合を振り返ってよろしくお願いいたします。はい、昨日ミニオンと戦って正直試合期待してなかったんですけど、もう何でしょう、やっぱり始まってしまったらなんかお互いやっぱり熱も上がりますし、思ったより削り合ったような、粘りもあって山下から取れたのかなと、はい、思います。これめっちゃすごいよね。めっちゃすごいと思う、うん、すごいよ、うんうん、はい、はい、じゃあ続いて水木選手、昨日の試合を振り返ってお願いいたします。はい、やっぱり1回目の防衛戦からみーちゃんと伊藤さんっていうのは結構目つき的にはうわ初めから来やがったって思った、うん、けどなんか愛がどうたらこうたらとか言ってる時点で、うん、あ大丈夫だなと確信したっていうか、うん、あマジレビの絆の方が絶対強いと思って試合をしたんですけど、なんかムスキーとかムスキーにはちょっとわからない、なんか違った愛の形がミニオンズにあって、うん、なんかあすごい、なんか戦ってるうちにすごいいいタッグだなと思ったら悔しくもなったし、うん、なおさら負けたくない気持ちにもなったので、うん、なんか本当にここで勝てたことが本当に嬉しいし、マジラビとしても成長できたなって思います、うん。昨日で初防衛に成功したということですが、はい、今後の防衛戦などについて何かお考えありましたらお聞かせください。そうですね、やっぱりあの化け物を倒したので、うんうん、やっぱり人間っていうくくりじゃなくていいのかなと、うん、はい、思います、うん、あのまあ近場で言うとなんかポコタンとかね、あ、はい、確かにね、うん、なんかうちにはなんかヨシヒコもいるんで、ヨシヒコじゃない、ヨシヒコじゃない、振り回されがちやけど、ヨシヒコじゃない、はい、いこうか、うん、はい、でもそういう、なんでしょうね、うん、はい、そういうなんか人間じゃない人でもいいのかなと思います、うんうんうん、でもそうですね、同じでなんか新しい挑戦ができたらいいなって思います、うんうんうん、ありがとうございます、はい、タイトルマッチとは、若干離れるんですが、この後お二人の決まっている試合としまして、うん、12月10日新宿大会で、水森先組という演習が決まっておりますので、うん、せっかくですのでこの場でコメント何かありましたらお願いいたします。坂崎さん、お願いします。そうですね、もう初遭遇で本当何も知らない状態で、私あんまりあの動画とかは他団体の方とかあんまり見ないように意図的にしてるんですけど、はい、なのでどういう選手なのかもわからないので、もう水木に絶対
全部聞こうと思います、うん、水木におんぶに抱っこで行きたいと思います。とりあえずおんぶに抱っこしてゆかちゃん下ろして、おお下ろされた、下ろしてなんかあのほんまに、うん、先っぽもゆなもんもやばい、ほんまにやばい、なんかパワフルやし、うん、なんか自分がある感じがすごくて、うん、何事もすごい楽しそうな感じなの、うん、でもそこはまじらびも一緒やなと思うし、ね、うん、でもなんかそのムスキが昔育ってきた環境の中でゆかっちがいてっていうのはすごいなんか、うん、ゆかっちとゆなもんの対決も楽しみやし、うん、ゆかっちとさきっぽの対決もすごい楽しみやから、うん、ムスキはなんか楽しみつつやっぱりマジラビとして負けたくないから頑張ろうと思います。ありがとうございます。はいはい、OK です。はい、はい、10秒からください。はい、動いちゃダメ、動いちゃダメなの、あそれでは、続きまして、昨日の、プリンセスサーク選手権の試合を水木選手からアピールがありまして、1月4日後楽園ホール大会、プリンセスオブプリンセス選手権試合山下美宇対水木、こちらの試合、正式に決定と、なりますので、そちらの方も、両選手来ていただきましたコメントいただきたいと思います。それではまず、昨日の試合を、挑戦アピールいたしました水木選手の方からコメントをお願いいたします。はい、そうですね、昨日はタッグとして勝ってたんですけど、まあ、みーちゃんと戦って、なんだろう、その試合内容とか、みーちゃんに勝てたっていう気持ちになれたことってなくて、なんか本当ギリギリだったなってことの方が多いし、やっぱ強いなって試合後に改めて感じることばっかりで、悔しいなってすごいたくさん思ってきたけど、みーちゃんと試合するのだからすごい、怖いなというか、そういう気持ちもあったりはするけれど、東京女子所属になって1年経ってやっぱり逃げてるだけじゃダメだっていうのもわかるし、なんだろう、すごいなとか尊敬してるとかそういう気持ちだけじゃいけないのもわかるから、ここで水木も東京女子を背負っていけるようになりたいと思って挑戦させてくださいって言いました。はい、ありがとうございます。続いて、こちら、防衛戦に決まりました山下選手、コメントをお願いいたします。はい、まあ、昨日タックで自分が取られて、今回も挑戦して負けて、で、やっぱり直接水木から取られたっていう悔しさと、トーナメントで今年負けてますっていう、負けててその悔しさをの、まあ、悔しい部分があって、そこでやっぱり戦いたいっていう気持ちはすごく強いですし、まあ、昨日マイクで水木が挑戦したいっていうふうに、まあ、言って、まあ、もう本当に即答で自分の気持ちの中でもやってやるよって思ったし、でも水木に対してこう戦いたいって思う理由ってそれだけじゃなくって、昨日はやっぱり東京女子プロレスを背負いたいっていう言葉にが表してて、本当になんか水木が東京女子に対する思う気持ちっていうのがすごく強いっていうのはすごい日頃から、まあ、ご飯に行った時とかに話しててもすごい日頃から伝わってて、まあ、そういう相手だからこそ、そういう水木だからこそ、まあ、1.4 で戦いたいっていう気持ち、まあ、その自分の今まで、まあ、今年負けた結果のを晴らすっていうだけじゃなくて、そこにも理由があって、なのでやっぱり 1.4 でね、しっかりお互いぶつけ合って、戦いたいなと思いますね。はい、はい、なります。今話がありましたように、今年
ンセスカップトーナメントにおいてはシングルマッチで水木選手が勝っております。また昨日の試合も直接水木選手が山下選手から取っておるんですが、これに関して山下選手、水木選手苦手意識みたいなのがあるのか、もしくは水木選手の強いところというのはどういうところなのか、逆にちょっと水木選手の方は山下に対してちょっと得意なところとかあるのか、そういうところをお聞きしたいと思いますので、まず山下選手からお願いします。もうやっぱり自分にないスピード、速さだったり瞬発力っていうのがすごくあって、でも昨日の試合でも感じたんですけど、やっぱり自分の蹴りだったりとか技っていうのが見破られてる部分が結構あったので、まあ、そういうところが、まあ、自分の弱さですし、やっぱりその水木の適応力というかね、その瞬間的にその適応する能力がすごく強いなって思うので、そこは本当に 1.4 までに自分もしっかり水木の試合を見たりしてしっかり対策していかなきゃいけないなとは思います。はい、じゃあ水木選手お願いします。みーちゃんのことを知ってるからこそ、なんだろう、試合に、まあ、みーちゃんに対して怖い、まあ、試合に対して怖いとかはあるけど、やっぱりみーちゃんに対してなんかやっぱり怖いっていう気持ちはそれほどにはなくて、さっきちょっと言い間違えちゃったんですけど、なんか仲いいからこそ知ってることが多いので、みーちゃんがこう来るだろうなっていうのはやっぱ予測たくさんしていきたいと思うけど、それを超えられて蹴られた時とかは本当に頭フラってなってふざけんなって思うので、なんかそれがプラスになってるのかなと思います。そして、今回試合を行う場所は、1.4 後楽園1月4日ということで、東京市が初めてやってからもうすでに7年連続開催になる場所となります。こちらの場所でやるということについて、都市カファンの方へのメッセージという形でお願いします。山下選手からします。はい、もうやっぱりね、どんどん東京女子も仲間も増えてきて、でやっぱり歴史もどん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 長くなってきて、で 1.4 でその中でもやっぱ後楽園もね、1年でやる中で回数も増えてきてますけど、まあ、その中でもやっぱり 1.4 ってすごく特別で、まあ、本当に先ほども言いましたけど、そういう場所でやっぱり水木と戦えるっていうのはすごく嬉しいですし、ただでもやっぱりベルト私は絶対譲らないので、しっかりシングルでね、対戦した際は、最後という対戦した時はね、絶対に自分もぶっ倒しに行きたいなと思っています。はい、水木選手お願いします。はい、みーちゃんが 1.4 でっていう言葉をしてくれた時にすごい嬉しかったです。みんなが作り上げてきてくれたもの、自分が挑戦できるのはすごく嬉しいなって思います。ありがとうございます。お願いします。お願いします。それでは続きまして、昨日の後楽園大会で渡辺美優選手から防衛に成功しましたインターナショナルプリンセスチャンピオンの野間光選手、来ていただいております。光選手、昨日の試合を振り返ってコメントお願いします。はい、強敵すぎる相手で、何度倒しても起き上がってくるようなとんでもない挑戦者だったんですけど、私すごい自分自身も削って削ってギリギリのところで戦って、お客さん、応援してくださるお客さんもすごい不安にさせちゃったと思うんですけど、なんとか応援して今回、インターナショナルプリンセスチャンピオンとして最多防衛をすることができました。はい、そうですね、快勝っていうほどの勝ち方はできてないと自分では思ってて、本当ギリギリ勝てたなっていうのがあって、それは今日まで3回防衛してきた
自分の自信が勝ちにつながっただけで、もしもこれが防衛戦1回目だったらどういう結果になってたかは分からないなって正直思うぐらいのしんどい戦いだったなって思ってるので、ここで勝てたことは自分の中ですごい自信になったし、これからももっともっとこのベルトと一緒にタイトルマッチをして防衛を続けていけたらなと思いました。はい、はい、ありがとうございます。それではここで、野間ひかり選手の次の挑戦者について、決定事項がございますので発表させていただきます。次の野間ひかり選手の防衛戦は、1月4日 1.4 後楽園ホール大会で行われます。挑戦者なんですが、こちら来週12月4日新宿フェイス大会で、挑戦者決定の8選手参加時間差バトルロイヤルというのを行いまして、こちらのバトルロイヤル優勝者が1月4日で野間ひかり選手に挑戦することにが決定いたしました。で、こちら来週12月4日のバトルロイヤルに出場する8選手なんですが、この8選手は東京女子の選手の中からレッスルユニバースの会員の方にファンの方に投票をしていただきまして、その投票の結果の上位8人がこのバトルロイヤルに参加されるエントリーされるということになります。こちら、東京女子の選手なんですけれども、すでに1月4日に試合が決定している山下選手、水木選手、それから、プリンセスタッグチャンピオン坂崎優香選手と、まあ、当然ながら野間ひかり選手を除いた18選手の中から、本日18時から11月30日までの4日間、レスリングバス会員の、投票がありまして、上位8人を決めて、新宿大会でバトルロイヤルを行うということが決定となりました。こちらの決定を受けまして、野間ひかり選手コメントの方をお願いいたします。はい、なんかとんでもないことが始まりそうだなって私は思ってて、やっぱ一歩どこか気持ちの中で踏み出せなかった子たちが選手が選ばれて、そこで何か結果を残してこのなんていうんですかね、タイトルマッチとか自分の自信につなげてもらえるような、そんなきっかけになれたら嬉しいなって私は思ってるし、その8人には絶対に私は誰一人には負けたくないので、その試合を見つつ作戦会議を一人でしたいなと思います。はい、はい、ありがとうございます。まあ、こちら8選手ということで、当然ながら、例えば宮本とか遠藤アリスといった、すごいキャリアの浅い選手が出る可能性もあれば、逆に中島翔子、辰巳理香、伊藤真希といった選手が野間ひかり選手に挑戦するという可能性もございます。この辺、どういった選手とやりたいみたいなのはございますでしょうか。やっぱり若い子が自分を踏み台にして強くなりたいっていう戦いもしたいし、自分自身がこのベルトを持って自分より上のキャリアの先輩を超えたいっていうのもあるのでそうですね、そんなにどちらがいいっていうのはなくて、若い子が、自分より若い子が挑戦してくれても、自分より先輩の方がもちろんこのベルトに挑戦してくださっても、自分のこのチャンピオンとしての経験値としてはめちゃくちゃに上がるのかなって思ってるので、誰が来ても楽しみだなっていうのはあります。